暑いんだけど。暑くない。あ、それ持ってきたからね。買ってよしとそれでケトル回してオイル拭いちゃったわけ。それで走ってきたからね。大丈夫。その気持ちをもう一回 OK いいよ。じゃあそのままでいいんじゃない。下げてちょっとテンション上げる。ちょっ落としていくかとはっきり言ってんだけど大丈夫なはずなんだけどな。開けるところ。あ、やべ、ちょっと待って。開けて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 。ダメだ。錆びてるからダメなんじゃないの。分かっちった。でもしょうがねえよ、ここだから。でもかけるのもここだからさ。いいよ。ちょっと待って。ここにちょっとへこんでるけど。まあでもかけるのここだからしょうがない。いいよ。開けっぱなしでいいんじゃねあ？かけっぱなしダメだよ。少しはテンションかけとくけどね。いいよ。俺でもそこだってもうん、ないもんな。曲がっちゃって。ガリガリで。おえ。はっきり言ってるよ。どうなんだ見てみよえ？う。かけとく。俺言ったぞ思ったら。しょうがない。これはもう古いから。みんなそうだ。これもないから。オイルがそんなくせに下だからね。ジャッキアップじゃないからね。どれだどれ。ついてねえよ。いや取れたんだ。かもしれない。うん。怒ったから。怒ってるよ。ほら。ついてない。ついてない。ねえかも。あ、一旦これ拭いてからついたとこオイルパンいらねえだろ。オイル邪魔じゃねえ。邪魔じゃねえな別に。そうだ。もうちょっと手前でいいんじゃない。うん。うん。あ、いやもうちょっと、うん、そこだね。オッケーいいよ。
ダメだったこっちはダメだいや教えてね。もうちょいで3本までかかる。3本危ねえんだよ。これやらしたらもうすごいするんだ。めちゃくちゃ綺麗にしたい。どうでしょう。言っちゃったの。ドリシャってジムに行ったんで。ほら薄くていいんだよ。つきすぎだよ。言っちゃった方がいいね。おぶね。さあみんな。オッケー手締め登録で。じゃあオイルで手が滑る。むずいぜこれ。で終わったんです。これ1.1ぐらいしか入ってねえ。取れてんじゃん。